こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。現在、原子力空母といえば米国のみですが、その原子力空母建造へ、フランスが公式発表を行いました。世界でも2番目の大きさになる予定です。フランスとドイツとの共同開発中の次期ステルス戦闘機を完成予定です。では、シャルル・ド・ゴールの次期空母の話を詳しく話していきますね。次期ステルス戦闘機が大型化するのが原因のようだが、すぐに開発するのは難しいのでは。2020年12月8日、かねてより、その推進方式に注目が集まっていた。フランス海軍の新型航空母艦について、マクロン大統領自身が現行の、シャルル・ド・ゴール同様の原子力推進となると発表した。フランスは、電力政策にも、原子力発電を中心に据える国情もあり、国内では、57基の同発電所を抱える、いわば原子力利用の大国として、その方向性を、堅持していく姿勢を明確にしたものとなった。フランス軍は、核兵器の保有はもちろん、これを運用する戦略型原子力、潜水艦や現行の原子力航空母艦たるシャルル・ド・ゴールを保有しており、原子力技術の維持・向上を民間・軍事ともに掲げている。そのため、シャルル・ド・ゴールを代替する新型航空母艦についても、当然その踏襲が想定されていたが、新型コロナウイルス対応や与党の選挙敗北などで発表が後手に回っていたといえる。マクロン大統領は今回の発表で、シャルル・ド・ゴールの退役の予定が2038年に迫っていることを挙げ、後継艦も原子力推進とし、フランスの国家戦略としての選択であることを強調した。これを受けて、フランスのパリル国防相は、シャルル・ド・ゴール代替艦の使用を SNS で公表し、それによれば、全長約300メートル、排水量、約7万5千トン、速力約27ノットという概要が示された。排水量が基準なのか満載なのかなどの詳細は不明で、船体が大型化していることは間違いないのだが、総艦載機数は約30機前後と、シャルル・ド・ゴールとほぼ同数となる見込みだ。これは、現在のシャルル・ド・ゴールで運用しているラファール M 戦闘機などよりも、艦載機の機体そのものが大型化することが理由と見られており、それに艦隊を比例させたものと見られている。この新型の艦載機となる戦闘機も、フランスはドイツと共同開発中であるが、ドイツは航空母艦を保有しないため、生産数自体は限定されることになり、開発コストの負担も懸念される点ではある。ただ、アメリカを除く西側諸国では、唯一の固定翼の早期警戒機を今後も航空母艦で運用することになるため、イギリスのクイーン・エリザベス級などのスキージャンプ式空母とは根本的に異なる。これまでに公表されている新型航空母艦のイメージ図によれば、現行のシャルル・ド・ゴールと違い、アメリカのジェラルド・フォード級並みに小型のアイランド型艦橋が甲板の右舷後方に置かれている。
そのアイランド型艦橋の前方に2機の昇降エレベーターが配置されており、射出用のカタパルトは電磁式が予定され、艦首部分とアングルドデッキ部分に各1機の合計2機を装備するものに見える。こうした各設備のレイアウトや全体のイメージからは、アメリカの航空母艦によく似たデザインとなっているように感じられ、これまでのシャルル・ド・ゴールから大幅な転換が図られているようだ。フランスの新型航空母艦でかなり注目を集めている部分は、現在公表されている乗組員数約2000名との内容で、これが艦艇の運航要員の皆のか航空要員を含めた数なのかという点だろう。これはいずれにせよ10万トンクラスとはいえ、アメリカの航空母艦の乗組員の約半数という驚くべき少なさであり、これをどのように実現するために省力化や仕組み屋が導入されているのかが注目されている。また、採用予定の電磁式カタパルトは、アメリカからの技術供与が必須であると見られているが、この契約やアメリカ海軍自体が、ジェラルド・フォードで戦力化するまでに、時間を要したことも気がかりだ。これは、同様な仕様を実装しようとしている中国の航空母艦においては、最も困難な課題の一つであろうことが予想されており、ある意味日本にとっては幸いなことだとも思える部分だろう。さて、この新型航空母艦の構想はいよいよ本格化してきている状態だが、現在予定のスケジュール通りに進捗すれば、2038年には現行シャルル・ド・ゴールが退役を迎えることを意味している。フランス海軍を退役した航空母艦といえばシャルル・ド・ゴールの前級であったクレマンソー級航空母艦2番艦フォッシュはブラジル海軍に払い下げられた経緯があった。こうした自国で航空母艦を建造することが技術的予算的に厳しい。第三国が片落ちの軍艦を先進国から調達するケースは多々あるが、この時のブラジルの選択は決して成功とは言い難かった。というのも、フォッシュはブラジル海軍ではサンパウロと命名され2001年に引き渡されたが、2005年以降は機関部やカタパルトの修理、改修が続き、未稼働状態が多く2017年に運用を断念した。ちなみに、その後、ブラジル海軍はサンパウロの後継艦として今度はイギリス海軍を退役した強襲揚陸艦オーシャンを購入、アトランティコと命名して2018年に就役させている。